チャクシーです。今回はねチームデスマッチをプレイしたいと思います。マップはサイドショーになります。はい、頑張るぞ。フリーフォールでいつもプレイしてんだけど、フリーフォール全く人気ないのか知んないんだけど、マッチング全くしないんでね。なので今回チームデスマッチをプレイしたいと思います。フリーフォールが一番面白いんだけどね。チームデスマッチも好きなんだけどね。サイドショーはフリーフォールでバンバンプレイしてんだけど、今回マリアンヌでパイタックエクスプロイトエリートで戦ってみたいと思います。はい、頑張るぞい、頑張るぞい。サイドショーはねこの建物の屋根の上で戦った方が強いんで、ここスナイパーとか結構多いよ。よっしゃ、結構バカ撃ちしてようやく1キルっていう感じなんで、ここに今行ったよな。フォアグリップついてると思うんだけどな。ダメか。ここに今行ってる、いるな。今いたな。よしよし。建物の中に隠れることはできるんで、これダメか。やっぱフリーフォールの方が面白いわ。チームデスマッチより。屋根に登ってもいいんだけど。よしよし、ナポニーだな。よし、いったな。よっしゃ、どうよ。屋根の上いいんだけど、結構寝られるんだよな。だから地上戦に持ち込んだ方が有利なのかもしれない。スナイパーライフルがいたらちょっとやられるんでね。よっしゃ、ちょっと16発しか残ってないから。よしよし、ちょっとリロードしよう。渡辺舞オンライン、ここに、あ、ダメか。8キル。よしよし、ここ面白いね。ああいうところでも、あそこ結構キャンパスんだよ。よっしゃ、どうだ、参ったか、参ったと言いなさい。よっしゃ、ここにちょっとトラックの上に小島真子をオンラインしようか。あの建物の上通路、
整形。敵の武器で敵を切るっちゅうやつが。うん、1個もありな、オンライン。は？なんやこれ、このゲームおかしいぞマジで。おかしいよこれ、うん、このゲームはオーバーズじゃないか。困るよ。あー、ほんと困るよ。おめえら皆殺しじゃ。ほんと困るよ今のは。ペイトめっちゃまずいよ。めっちゃ困るぜ今の。渡辺麻衣オンライン。あー、ほんとやる気なくなってきたわマジで。よっしゃ、みんなが押しじゃ。ちょっとあの機動キューブしとれなかったのがかなりショックだわ。小島マコオンライン、一個マリナオンライン。ねえ、最近機動キューブしだってすぐやられるぞ。おかしいぞマジでこれ。ミサイルストライク。よし、30キロいってるな。これじゃねえか、ペイトじゃねえか、ペイト。ファイナルキル、やっぱり。おお、ペイトでファイナルキルか。やったぜ。今回の成績はね、31キル16です。3アシスト、スコア3070でした。プレイヤーの皆さんありがとうございました。やっぱりサイドショー面白いね。うん、アーバンもやりたいんだけど、アトラスゴージも武器紹介したいんで。今回使ったのはね、マリアンヌでヘビーウェポンのパイタックエクスプロイトエリートにアタッチメントハイブリッドフォアグリップ拡張マガジンセカンダリーなし、ワイルドカードはメインガンファイターにパークサングリード、パークはライトエイトコールドブラッド、タフネスにブラストサプレッサー、スコアストリークは UAV 機動救援物資リモートターレットというカスタムでやっていきました。今回ね、サイドショーでチームデスマッチプレイしたんだけど、サイドショーはねフリーフォールでかなりプレイしてて結構1位取ってるんでね。で、今回使用したヘビーウェポンのパイタックエクスプロイトエリート使ってね、サイドショーでもね結構1位取ってるんでね。サイドショーも本当に一番好きなマップでね、あの特にあのピエロね、ピエロ爆弾とか出るんで結構ね、好きなマップなんで頻繁にプレイしてます。立ち回りも慣れてるんでね、建物の屋根に登って射撃した方が結構有利に戦えるんだけど、その反面ねリスクもあるんで、敵に狙われやすいっていうのもあるんでね、スナイパーライフルのプレイヤー、あの敵プレイヤーが多かったらちょっと屋根の上ちょっと避けた方がいいかもしれない。標的にされるんでね、スナイパーライフルのプレイヤーがいなければね、敵プレイヤーがいなければ屋根の上でもいいと思うんだけどね。まあ状況に応じてね戦った方がいいと思うんだよね。で、今回機動救援物資出してたんだけど、最初のね一発目のすぐやられちゃったんだけど、最近あの機動救援物資出した直後に敵にやられるっていうパターンが結構あって、で今回も
すぐやられたんだけどね。で最初の機動拳節一発目はあのオーバードだったんでね、うん、ちょっと取りたかったんだけどちょっとペイト的にペイトされちゃって1キロは稼げたんだけど、できればペイトされずに機動拳節ちょっとオーバードちょっとゲットしたかったんだけどね。今回31キロぐらいやったのかな、うん、あの一発目機動拳節一発目 の, あのオーバードをゲット しとけばもうちょっとキル稼げたと思うんでね、うん、今後ちょっと機動拳節を出すタイミングとかの場所をちょっと考えてね、もっと考えて出していきたいと思います。はい、今回はねパイタックエクスプロイトエリートを使用してサイドショーでチームデスマッチをプレイしてみました。あとよろしければチャンネル登録の方もぜひともよろしくお願いします。はい、ご視聴ありがとうございました。